31歳シングルマザー、実は私24歳と15歳の娘がいますって言うとびっくりされちゃうんだけど、犬は人間の4から7倍の速さで年を取る。まだまだやんちゃで甘えん坊だから、いつまでも赤ちゃんみたいでつい時間の流れが違うことを忘れちゃうんだよね。そんな時に思い出したい4分間のマリーゴールドのとあるワンシーン。愛犬との限りある時間を大切に生きようって思う大好きなシーン。みんなのワンちゃんは何歳ですか？